でもチェックできるかなと思いますし、自分ってどっちが原因なんだっけみたいなのって分かる方法とかってあったりしますか？一番単純なのは、誰か寝てるところが見てくれる人がいるんだったら、寝てる時に口開いてるか開いてないか、開いてない時にいびきをかいてるんであれば、鼻いびきかなと思います。誰か見てくれる人がいないと分かんないですし、寝てる時にも口開いてる時開いてない時っていうのは、いびきかかない人でもありますから、確実ではない。次に分かりやすいのは、これもどなたかから聞いてもらうとか、最近アプリもありますから、録音してもらって、いびきの音の質で判断するってことですね。喉いびきだったらガーガーとかゴーゴーとかみたいな音ですし、鼻いびきだったらヒューヒューとかスースーみたいな系の音がしますから、